サンチアゴからですね、バルパイソっていうところにね、内陸から太平洋側にね、バスで移動してきたんですね。サンチアゴまでは電車に、列車に乗ってですね、バスに乗り換えてバルパイソにやってきましたね。こんな街並みのところにたどり着きました。はい、また動画が始まってますね。これはですね、南米チリでございます。サンチアゴからですね、バスに乗っております。目指す街はですね、バルパライソ、バルパライソに向かっております。3年だっけ？ちゃう。2004年の10月6日ですね。から日本から出発した旅でございます。この編集をしているのは2020年の5月23日でございます。新型コロナウイルスが流行ってね、あなたは沖縄から帰ってきてまた旅に行くの？ということで、その設定で旅しております。トロリーバス、グリーンのね、旧型のね、あんなバスが走ってる街、それはバルパイソでございます。バルパイソ。それでも僕は旅をやめられない。バルパイソでございますよ。サンチアゴからバスに乗ってちょっと西の方に行った海岸の街並みでございます。夜になっても人がたくさんいる華やかな街並みでございます。ちょっとアレルギーでね、首あたりが痒かったですね。はい、これはアレルギーですね。虫ではないですね。まあ虫かもしれませんけどもね。そんなものと戦いながら旅をやっておりました。まあ痒かったですよね。まあ南米を旅するっていうことはそういうことなのかもしれませんけどね。ちょっと画像がね、まあいろいろ合わない、体に合わないものがねあったんでしょうね。まあだけどもですね、それを耐えることによってね、また体のね、抵抗力っていうものが上がっていくのでございます。ワンちゃんがね、野良犬がね、南米にはね、たくさんいるんですよね。そういう社会なんですね。朝ごはんでございます。これは宿の人が出してくれたのかな。あんなものは僕は作れませんからね、海外で。バルパイソでございます。なんかバルパイソって名前がいいですよね。チリ、バルパイソはチリの中部のバルパイソ州にあり、まあ大したことは書いてない。あ、今の見ましたか？ケーブルカーですね。あんなね、古いケーブルカーが存在してるんですよ。本当にね、歴史がね、このグリーンのね、旧型のね、トロリーバスが何といっても美しいですよね。そしてやっぱりヨーロッパ調のね、寂れた建物がたくさんある街並みでございますね。美しいですね。本当、ポルトガルのね、古い街並みになんか感じが似てますね。やっぱりここはね、スペインとかね、ポルトガルとかのね、影響を受けておりますよね。街並みを見るとそんなことを感じさせてくれますね。
そしてね、トロリーバスがね、本当にね、活躍してるんですよ、この街並みは。本当にね、古いものをね、本当に美しくね、美しく錆びれさせて、街が動いているんですね。どうでしょう。まあこんな感じでね、チリのね、バルパイソの街をね、歩いてですね、いろんな景色を楽しんでおりました。爽やかないい天気ですね。ゆっくり魚釣りでもしたかったね。手を振ってくれましたね、女の子がね。広場でございます。みんな自由に歩いてますよ。子供もね、ユニフォームみたいなの着てましたね。そしてバスターミナルにやってきました。いい天気だね。街が太陽で輝いていますね。さて、ちょっと大きめのね、都会の街からまた抜け出していきます。細長いチリのね、国道をね、北の方に向かっていきます。美しいね、この建物もね、いい感じに錆びれてますよね。この日のね、目的地はですね、ラ・セレナというところでございます。なんか工事中とレールと車がたくさん見えております。1日前にね、鉄道は乗ったんですけどもね、チリの鉄道もなかなか良かったと思います。今回のね、動画の説明をしたいなと思います。何動画分まとめて紹介します。よちつまの南半球南米オセニア旅、2004年の10月の旅でございます。大韓航空を利用してね、韓国、オーストラリア、ニュージーランドを経てアルゼンチンに行って、ウスアイアからね、ブエノスアイレスへ乗り換えて、ウスアイア、パタゴニアから旅が始まって、前回の説明ではチリの、サンティアゴを越えたバルバイソまでね、説明をしたので、その続きでございますね。サンティアゴからバスに乗ってバルバイソにたどり着きましたね。チリは39カ国目でございます。バルバイソで泊まって、そしてバスに乗ってコキンボ州のラ・セレナっていうところに行ったんですね。でね、ここでね、止まったのか止まってないのかちょっとわかんないんですけど、夜行バスに乗り込んで、バスでコピアポっていうのが、アタカマ砂漠のアタカマ州にあるんですね。そしてアントファガスタ州のアントファガスタで降りたというこのところですね。そしてこの日の夜の飛行機に乗ってですね、このね、フォボアントファガスタという空港ですね。空港から飛行機に乗って、アリカイ・パリナコータっていうね、チリのね、北限
一回来たことのある有川県のね、インテルナショナルチャカリュタ空港、そして有川の市街地まで移動して泊まってましたね。そしてまた有川空港に戻って飛行機に乗ってエルアルト、ボリビアのエルアルト、首都のね、あのラパスの近くにあるエルアルトの空港、インターナショナルエルアルト空港、ボリビアですね。ボリビアに来るのは2回目ですね。ボリビアは38カ国目でございます。でそこからまた飛行機に乗ってですね、コチャバンバ県だったかな、そこのコチャバンバに行ったわけですね。コチャバンバホルヘウィルステルマン国際空港から市街地に来たということですね。コチャバンバで次の日もね、空港に行ってホルヘウィルステルマン国際空港から飛行機に乗ってスクレ州かな、インテルナショナルでアルカンタリ空港ね。で、市街地のクスレに向かったということですね。そして次はですね、タクシーみたいな、乗り合いタクシーみたいなのに乗ってですね、ポトシーに向かったんですね。ポトシーの中にあるポトシーに向かったんですね。で、ポトシー州、県かな、わかんないですけども、結構広くて、その中にウユニがありますね。ウユニ塩湖の近くのウユニ、そしてウユニ塩湖のツアーが始まります。ウユニ塩湖のツアーで、インカウアシ島とかね、このね、地名がね、ちょっとわかんないんですけど、この地名が近くにあったので、この地名にしたんですけど、コケッサーっていうところの近くにね、宿に泊まったんだと思いますね。で、ウユニの町に戻ってきて、そして夜行の列車に乗って、ビリアソンというところ、ここもね、ポトシーの県なんですね、州なのかな。そして、ここからアルゼンチンに戻ってきました。アルゼンチンは42カ国目。国境の町がラ・キアカですね。ラ・キアカ。そこからバスに乗って、フフイの中にあるフフイに向かいましたね。で、泊まって次の日はバスに乗ってサルタ州、サルタ県かな。サルタ州を通り過ぎて、トゥークマン州も通り過ぎて、サンチアゴデルエステロも通り過ぎて、一気にね、コルドバ、スペイン、ヨーロッパの方にもある町の名前、コルドバに、で泊まったんですね。そしてその次の日のバスでサンタフェ州を通り抜けて、ブエノスアイレスに戻ってきました。で、ブレノスアイレスから、イレサ空港に行ってですね、セイサ空港から飛行機に乗って、今度は41カ国目のニュージーランドのオークランドね、オークランド州かな。オークランド空港に向かったと。そんな感じになっておりますね。